運命の赤い糸って聞いたことございますでしょうか？これ、縁を表す色なんですね。縁を表す糸があるということなんですけども、小指にですね、その糸がついていて、で、相手と結ばれてる。これでその縁ができてるということなんです。色によって縁の種類が違ってきます。まあ、有名なところでは赤い糸ということなんです。赤い糸、この意味はですね、まあ、一般的には結婚、良縁結婚の相手ということになります。まあ、愛する者同士を結ぶ者ということでですね、複数あるんですよ。一本だけということはないです。まあ、これ人によって違うんですけども、5本、10本、何十本ってある人がいます。そしてですね、その赤い糸なんですけど、太さによってもまた違ってくるんですね。細いキレッキレのですね、糸もあれば、ロープのようなぶっとい糸もあります。これはもう縁の濃さということですね。細い糸というのはですね、あってちょっとやっぱり努力しないと結びつかない。太いロープの糸っていうのは、まあ、結びつきやすいということになります。で、輝き具合もあるんですよ。赤でくすんでる赤もあれば、輝いてる光ってる赤もあります。これはもうレベルの高さなんで、まあできれば赤く輝いてる糸の相手と良縁が結ばれればいいですね。そのためにはどうすればいいのかっていうと、自分のレベルを上げるということです。レベル相応の相手と縁ができますから。で、一本だけじゃないですからね。もう何十本もある人もいらっしゃいますんで。で、次です。黒い糸。黒い糸はですね、嫌ったり憎んでるし、まあそういうあんまり良くない悪縁って言われてるやつですね。はい。最初は仲がいいかもしれませんけども、ちょっとすると憎しみあったりとかですね。で、縁が濃いからなかなか切れないんですよ。まあお互いにとって良くないんですけども、縁があるんでなかなか切りにくいということなんです。まあ、注意するというよりも、どうやって注意するのかっていうとですね、まあ、冷静にですね、冷静にその人を客観的に判断して、で、お互いにとっていいか悪いかっていうのが一つの判断基準ではないかということです。これが黒い糸になります。で、次です。白い糸ですね。これはやっぱり純白の白、純粋性の白なんで、まあ、男女を超えた清潔な関係の間に結ばれるものです。いい関係ですね。白の相手というのはですね。あと、青い糸もありますね。青い糸の相手っていうのはどういう相手かっていうと、心を癒してくれる相手なんです。いいですね。癒し系ですね。そして、緑の糸の相手。これはツインソウルと言われております。ぜひとも会いたいですね。そして、黄色い糸の相手。これはあなたを高めてくれる相手なんですよ。才能を引き出してくれる相手なんですよ。こういう黄色い糸の相手もぜひとも会いたいですね。こういうふうにですね、もう縁というのはですね、いろんな種類があります。そして、濃い薄いというのがあります。で、縁自体も変わったりするんですよ。最初はいい出会いだったんですけど、だんだん良くなかったり、あと逆もありますね。悪い関係だったのが、だんだん仲直りしていい関係になるというのもあります。縁も育てていくというのが大切になります。今回は良縁の糸でした。